なんかすごい気使ってるね。なんか結構いい感じかも。ほら。一発でついたんじゃないこれ。いい感じじゃん。ね。コットンキャンディー作っとんの？はい。かわいい。トッピングはバットウッドにしようかな。ね、皮膚希望化して。いや。持ってきてないの？あ、そうだね。あるね。あったわ、そうだった。じゃ。お腹すいた。待って。ちょっとだけ入ってきた。べべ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 。べべべべべべべ。風向きめっちゃ自分。着いた。どれ使おうかな。この趣ないやつにしようかな。なんかかっこいい木ばっかり使ってる人いるけど。これめっちゃ硬いやつだったよね。全然切れない。うん。一個入れとこうかな。うん。よいしょ。まあ、息を吹き返して。トッピングパトゥーン。全部乾いてるはずなのに小さくシューシュー言ってるような気がするんだ。ねえ、せっかくさノコギリ買ったからさ、なんか一個枝ちょうだい。ノコギリそうちっちゃい。耳が持ってるやつちゃう。
やれ。やれもほら。はいど。マンションのテーブルの上に火種がまだ残ってますけど。怖いのはお前じゃ。ダメ。それはダメ。寒いね。無理だ。出た。こういうのこぎりとかさ、すごいね。すごいね。バームクーヘンみたい。ほら。あ、本当だ。お腹空いてくる。あ、美味しそう。使い切った方がいいのかな。絵面だけで言うとレバーってグロいよね。食べたいの。食べたいの。
嘘